ちょっと反響してます。なぜなら防音室を導入して吸音材が必要だということになり、Amazon で注文したんですが届かない。なかなかクリスマスシーズンということで大変混み合っているらしく私の吸音材はずっと発送済みになっているのに届かない。草タイプのジムを目指して、今旅を続けていて街の前に来てます。みんな大好きなバイク的な、じゃあ私も乗っていくか。未来ドーンに喫茶室渚。わーポテト美味しそうだけど結構いいお値段。物価結構高めだよねこの世界。いい風だなんか悟ってる少女いる。お、もしかしてこの後ろ姿バトルジャンキーのねえもんさん久しぶり。なんか勝負したくて先回りしてるとかじゃないからね。わりわりすごい謝ってる。そんなとこにいんの大丈夫。膝言わすんじゃないこれ。トーン。お、膝が強い。あ、かわいい。なにこれ、つぶらでいいね。でも私のホゲイモくん炎タイプなんですよ。お、パモちゃん、かわいいまま縦に伸びたパモットン。出てかわいいね。記念撮影にも応じてやるぞアイドルだ。お、ツーショットチェキ撮ってる。お、電話かかってきた。都合のいい電話が。お久しぶりです。ちょっと待ってくれ。お、誰だ。ネモ誰俺はこいつの連れだ。だよな、マイタケ。え、誰ですか。近くにゲートが見えるはずだ。お、いかにもな、族のゲートあります。かわいい。よし、正当防衛でボッコボコにしてやる。痛い。そんな、これなかなか厳しいね。ではお疲れ様でした。チームシェダルに勝ち込んでくれ本当に勝ち込みだ。ひよってるやついる。いねえよな。でも無理だよ、だって強かったもん。ちょっと目的地変えるか。主自体の危険度は低い。ここかな。じゃあちょっと戦おうか。極めてる人と。武を極めてしまったらその後私はどうすればいい。もう極まってるのか。目がやばいんだけど。空手王のひろかず。よしよし、空手王に勝ったぞ。まだ極めてないんだけどねよかったよかった、まだやるべきことがある。コダックいる。かわいい。コダックほんとかわいいな。あ、コダックのくちばしがめっちゃ輝いてる。かわいいね。うん、電話かかってきた。あ、ペパーくんだ。危ないちゃんなんだ。危ないちゃん危ないちゃんってなんすか。危ないちゃんって何私が勝ったら CD を買ってもらいます。ニャースだ。ニャースが歌うのかな。あの伝説のニャースの歌歌うのかな。青い青いってやつ。サブスク世代なの。サブスクっていいよね。でもなんか YouTube プレミアム入ってるもんなYouTube プレミアムめっちゃ便利だよね。あー、ニャースのパーティーかもしれない。ニャースのパーティーまだまだ続くみたいなやつだよねポケモンの歌は全部いいよね。落ちたらどうなるの。あのロトロトで助けてくれるのかな。おーれーロトロトーコダック階段登ってる。これ当たったらどうなの。うわー、すごい強い未来の。うわー、加速するぞ。未来ドーン、未来ドーン、ドーン来た。ペッパーくん来た。岩を落とす危ねえやつにはしょっぱい敗北召し上がれだ。おー強い。え、一発かわいいやっぱりちゃんか。やっぱりちゃんよし、舞茸、飯だ飯。早速準備するぞ。うおー、ずりゃー、おりゃーあ、苦いからかな。苦いって
逃がそうって顔頑張って手伝ってくれてるマイタケのためなんだからな。別にミライドンのためじゃないんだからね絶対にミライドンのためじゃないぞ本当に言った。じゃあ今日はこの辺で終わろうかな。全然早くないけど、おやすみなさい。ポテサラバ。